今日はほうれん草のドリアを作りました。豆腐とナッツで作るのですごく濃厚な味になってます。あとオイルを使ってないのでとてもヘルシーに仕上がってます。みんな試して作ってみてね。ほうれん草のドリアを使いました